からいよいよゴールデンウィーク。 JR 西日本はゴールデンウィーク期間中の山陽新幹線のぞみの座席を全席指定にして混雑緩和を目指します。一方、新型コロナの5類移行で人々の動きが戻りつつある中、通勤や通学でも席に座りたいという人が増えています。いつも立ってるから朝宮の陣からなので、結構40分ぐらい40分立ちっぱなし、毎朝どうですか？きついです。疲れてる時とかは利用したいかもしれないですね、はい、このような客の声に対応するため、西鉄はあるサービスを天神大牟田線で始めました。運賃とは別にこちらの乗車券を300円で購入すると、電車に乗って必ず座席に座れます。有料の座席指定券です。西鉄は先週金曜日の夜、有料座席指定の臨時電車 N ライナーを初運行。みずほペイペイドームでホークスの試合があり、混雑が予想されたためです。1日3便が臨時で増便されるんですが、すべての車両が有料の座席です。1便あたり200人まで乗車可能な臨時電車、この日は午後9時台と午後10時台に西鉄福岡駅発の計3便が運行し、合わせて110人が乗車しました。久しぶりの帰省でちょっと珍しいから乗ってみる。300円の正直高いです。300円どうなんでしょうね。ちょっと1回乗ってみてどうかなっていうのを試してみたいなっていう。座りたいなと思って、一番最後なんで。毎日だとなんですけど、なんか疲れた時とか飲み終わったのが多かったっていう時には、あるんだったらこれ使ってでも乗り座りたいなって。試験的ではあるものの、有料座席を導入した西鉄の狙いは、イベントの開催の時、もしくは週末ですね、そういったお客様が多い時に確実に座ってご乗車いただけるといったところで、利便性や快適性、そちらの方が向上できればというところで運行を始めたものです。こうした有料でのサービスは今、首都圏や関西で導入が広がっていて、朝の通勤や通学など混雑する時間帯に運行しています。街の人からは様々な意見が聞かれました。はい、使ってます。実際西鉄じゃないんですけど、仕事前に疲れるのは嫌なんでうるさいし、結構遊ぶと落ち着くので、やっぱ他の人に迷惑かけれないので、あったら利用したいかな。この足すのがそう苦にはならないし、定期券の中に組み込まれるとかいう形だったらいいかもしれないですね。学生なんで300円がなんかそんなになんか安いとはあまり思わない。西鉄では来月もみずほペイペイドームで試合が開催される7日11日21日にも臨時電車を運行する予定です。ただ定期運行となると課題となるのが、ダイヤ編成や運転手の確保。今後は客の動向なども分析し、本格導入するか検討していくといいます。我々としてもどういうふうな形であれば実現できるのか、そういったところを今回の臨時の中で、いろいろ見出していきたいというふうに思っております。今後についてはですね、今回お客様からいただいたアンケートであったり、そういったところを加味して検討していきたいと考えております。